B1 クライマックス？現実でこの前と同じようなイベントやってるってこと？鳴神先輩は？みんなは無事なの？ずっと上の方、頂上。待っててね先輩、みんなやってやるんだから。もっと見て、これが徳田市劇場よ。完全変態スーパーアイドル藤川理沙。ペルソナがあんな風になるなんて知らなかった。どうなっちゃったの？でも私、何言われても負けるつもりなんてない。私は私にできることやってみる。今日はリサチのステージに来てくれてありがとう。もろみそサービスしちゃう？